いざ尋常に参る。この勝負、敵も死ぬ気で来る。望み通り切り捨ててやる。よし、俺も覚醒しよう。縄張りの守りは任せろ。野郎だぜ。多様な腕では和の国の国王秋水が泣くでござる。ここは拙者がいただいた。恋したい気分強き者がいるようだ。この戦場ならば俺も楽しめるか。俺の方があの人を使ってるべ。あの人は俺の世界で、俺の親分で。機械よ、あの奥につく虫はたとえ男であろうと排除するのみじゃ。二人とも何やってんだ。おい、止めるの手伝ってくれ。すべてやっきってくれよ。いいぞ、もっとぶっ飛ばせ。さすがの強さだね。常見流、あゆいせん。ここを攻める者の命は保証せん。仕切り直す必要がある。こたびは拙者が勝たせていただいた。また戦おう、海外最強の剣士よ。やるじゃねえか。わらわの虜に手を出す。石になりたいようじゃな。おでん様と互いに認め合った相手、どれほどのものか見極めん。恩をあだで返すようで相すまぬが、今は戦ってもらうでござる。やるよ。目のあるやつはいねえのか。これが我が主君と共に旅をした仲間の実力でござるか。くそ、何やっても死ねえ。どっかに俺を殺せるやつはいねえのか。死にたいって死んだこともないくせに。私、命粗末にする人大嫌いなんです。お前、骨になっても死ねてねえのか。かわいそう。俺が粉々にしてやる。ちょ、待って、助けてー。本ある身分で申し訳ござらん。今回は拙者が勝たせていただいた。すごい、目が飛び出そうでした。私、目ないんですけども。誰じゃ、わらわの虜を勝手に消したのは。時代の抑制に興味を持ち、それを動かすものを目にしていた。お前となら負ける気がしねえ。恐れているか。くびらないでもらいたい。頼りになりますね。あの程度で喜んでいるようでは、そこが知れるというものだ。我が旧敵カイドウ、今が年貢の納め時でござる。へえ、やるじゃねえか。あなたと組めるとは胸がいっぱいです。私、胸ないんですけど。勝利がこれほど嬉しいものとは。おお、